ここ数年でスタメンがいなくなりすぎた J クラブ。4年で7人もいなくなるのか。想像もしてなかったこんなこと。実質全員海外というのもすごいけど、悲しい。数年前どっかの川崎里に名古屋は選手入れ替わりすぎてうんぬんって言われた記憶。これが J リーグの現状なんだよな。リーグの中でも能力上位の選手が4年前から何人いなくなったんだろうね。一方浦和の4年前、岩波もわからんな。そしてこれが4年前の水戸。アジア王者鹿島に勝った2019年開幕戦のメンバー、昨年8月の高木の移籍によりサブ含め全員いなくなりましたと。4年もあればベンチの1人しか残ってないですよ。風紀がいません。これ見ると強すぎるな。当時のトス、スタメンのとこにでっかいつくのほんと面白すぎる。1年で8人もいなくなるのか。想像もしてなかったこんなの。突然の死。正直、良太郎か長谷川は買い取るもんだと思ってた。伝説の2021あたりのトスと類似している ACL で見た選手多いから思うところあるな。2年でバツ印はいなくなりました。